高崎行きが参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。 Your attention please. The local train bound for Takasaki will soon arrive on track number 4. For your safety, please stand behind the yellow line. この列車は10両です。まもなく4番線に普通高崎行きが参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。 Your attention please. The local train bound for Takasaki will soon arrive on track number 4. For your safety, please stand behind the yellow line. この列車は10両です。これより先、佐古原、深谷、岡部、本庄の順に終点高崎まで
ドア横のボタンをご利用ください。籠原駅では後から参ります籠原止まりの列車との待ち合わせをいたします。8分ほど停車いたします。籠原駅の発車は15時8分です。乗り降りの際にはボタンを押してください。ドアを閉める際には後ろのお客様にご注意ください。お待たせいたしました。普通列車の高崎行き、まもなく発車いたします。ご利用のお客様はご乗車のままでお待ちください。
の高崎行きです。これより先、深谷、岡部、本町、神保原、新町、倉賀の終点高崎の順に停まります。途中の本庄には15時22分の到着です。新町には15時30分、終点の高崎には15時41分の到着です。次は深谷に停まります。お出口は左側です。乗り降りの際にはボタンを押してください。ドアを閉める際には後ろのお客様にご注意ください。次は岡部です。この電車には優先席があります。優先席を必要とされるお客様がいらっしゃいましたら席をお譲りください。お客様のご協力をお願いいたします。 The next station is Okabe. There are private seats in most cars. Please offer your seat to those who may need it.
乗り降りの際にはボタンを押してください。ドアを閉める際には後ろのお客様にご注意ください。次は本庄です。The next station is 本庄。
ドアを閉める際には後ろのお客様にご注意ください。3番線ドアが閉まります。ご注意ください。次は神保原です。The next station is 神保原。まもなく神保原、神保原。お出口は右側です。The next station is 神保原。The doors on the right side will open. 乗り降りの際にはボタンを押してください。ドアを閉める際には後ろのお客様にご注意ください。
クを押してください。ドアを閉める際には後ろのお客様にご注意ください。次はフラガノです。The next station is フラガノ。ご乗車ありがとうございます。次はフラガノです。お乗り換え列車をご案内いたします。八高線の鴨川行きは橋を渡りまして4番線から15時54分の
りの際にはボタンを押してください。ドアを閉める際には後ろのお客様にご注意ください。次は終点高崎です。The next station is Takasaki Terminal. ご乗車ありがとうございました。次は終点の高崎です。2番線到着お出口は右側です。乗り換え列車をご案内いたします。上越新幹線下り特329号新潟駅は新幹線ホーム12番線から16時35分です。北陸新幹線浅間617号長野駅は新幹線ホーム11番線から16時2分です。新幹線上り博多566号東北ループは新幹線ホーム14番線から16時1分です。新越線の横川行きは5番線から15時52分です。両方線の小山行きは6番線から15時43分です。お乗り換え時間2分となっております。ご注意ください。上越線の水俣行きは5番線から16時30分です。吾妻線の万座型行きは岡山の時間で新米橋駅始発となっております。吾妻線ご利用のお客様は今度の6番線16時7分に発車いたします。両毛線の引き継ぎをご利用いただきまして新米橋駅でお乗り換えください。次は終点の高崎に停まります。お降りの際は落とし物、お忘れ物なさいませんようご注意ください。本日も JR 東日本高崎線をご利用いただきましてありがとうございました。ドア横のボタンを押してお降りください。
してください。ドアを閉める際には後ろのお客様にご注意ください。